藤原の六麿は、飛鳥時代から奈良時代初期の日本の貴族及び政治家でした。彼は680年に生まれ、737年8月29日に亡くなりました。彼は藤原不比等の長男であり、藤原南家の始祖でもあります。彼は日本の宮廷でいくつかの役職を務めました。左大臣、右大臣、大納言、民部卿などがあります。